島民の皆さんはじめ多くの国民の皆さんにご不快な思いをさせてしまっていることにですね、心からお詫び申し上げますとともに、今回の私の極めて不適切な発言につきまして、撤回を申し上げたいと思います。本当に申し訳ございませんでした。丸山議員は自身の発言について、自分自身の意見ではないものを意見交換という形で不適切に話をしてしまったと釈明しました。一方、ロシア上院の幹部は丸山議員の発言を激しく批判しました。